ですね、ちょっと疑問がありまして、ぜひ教えていただきたいです。お願いします。よく達人とか言われる方で、僕もちょっと動画をよく見たりして、こう寸形とかですね、パシッとやったりとかですね、すごい威力がある技とかあったりすると思うんですけど、先生、あれっていうのは普通に稽古したらできるようになったりするものですか？それともあれって本当に本来できるものなんですか？その威力が強いかってことですか？はい、こうやってなんかこうやっただけでバチンって割れたりとかあるじゃないですか。これは全部、悪く言えませんけど、まず達人みたいに稽古してる人はいる、世の中に。できる人もいる。ただ、コツが分かっててやる人もいるし、なるほど。正直、これ、実践に使えないよという人もいるし、見せるものと実践に使うもの、絶対使えない人はいます。達人でできる人はいます。だけど基本的にはちょっと、難しいところ。難しくないですかね。例えばこれが止まってる人にはできるでしょう。これ先生よくおっしゃられるんですけど、止まってる人に例えばこうよくそういう時ってこうやって威力出るでしょうみたいな形があったりするんですけど、ああいうのは比較的容易にできたりするものなんですか？いや、これも多分知ってる人は、だけど戦ってる人もそうだし、必死な人もそうだし、動いてるからまあ難しいですね。止まってる、強いだろう、すごいか、動いてる時に逃がす人、止まってる感じから命中打つ人、動いてるのをパンと打つ、どっちがすごいかの違いと思います。どっちがやりやすいか。先生、ちょっと分かってる人と分かってない人も簡単にこう突きで言うと、どれぐらい威力が違うものなんですか？実際、要は分かってない人だったらこんな感じでついてますから、同じようについてもこうギュッてやる。これでちょっと教えてほしいです。折らんでください。いや、折れるからね。単純にこうやって同じ時間が動き出す。ちょっとやるだけで、ついてから動きますけど、こっちからスクリーンに当たる瞬間にこれ相当よくしてますけど、でも威力は一緒ですので。じゃあちょっと外から見た感じは柔らかい感じに見えるけど、威力出すつき方したらこんな感じになるというのをやってもらっていいですか？少し今の感じでこうやるときに、もうちょっと強めに威力を出してもらっていいですか？これです。威力がつってます。いったー！全部、こんなと思いますね、みんな。なるほど、こんな感じなんですね。締めれる力、体を一瞬固める力、固める力。ということはあれですか、やっぱりターンしっかりやっておれば。もちろんこれは練習した人、締められる人、鍛えられてる人ができる話です。なるほど、例えば三振とかでやられてるやり方ってよく言い方的に言うとなんかこう腰を入れるとか、もっと言ったら仙骨をこう操作して、この背骨の動きで使ったコツとかってよく説明があったり、聞いたり見たりするんですけど、ああいったものっていうのも三振しっかりやってれば全部要素入ってるってことですか？間違いなく入ってます。筋肉、体鍛える、締める、呼吸法、突き受ける動き、全部が入ってる三振じゃないですか。で、その仙骨がどうのこうのっていうのを、昔の人は戦後からずっと、言葉があれですね、ケツの締める。説明を今、そう言われたら、もちろん、この締めるっていうのは、やっぱりこうなんですけど、こうなんですからね。で、多分ね、これは打たれるから、やっぱ締めますよ。先生、これってどんぐらい硬いんですか？締めたら、僕が叩いても絶対問題ないですから、僕は。痛いですよ。痛いけど全然耐えれるからですか？簡単。いや。もっといいですか？いいです。おお。でも、シュッと結構締めるから。僕をキャックする。結構打ってますよ。痛いですよね。みんな我慢してるですよ。もちろん痛くない人いるかもしれません。大体僕が約180センチぐらいなんで、それで体重が90、大体今2、3キロですから、それなりの威力が。全然優しくやってるんです。いや、だけど、その方法でき
けてる人もやっぱそこそこ鍛えてるからやっぱもともと達人だと思うんですけど、かっこいいっていうかな。いやでも先ほど打たれたやつありますよね。これちょっとびっくりするぐらい威力ありますよ、やっぱり。こんな感じでこんなに効くんだって感じの。これでもうできます。はい。はい。ちょっと、いやちょっと待って、もう一回いいですか。いいですか。はい。いや、それは弱いね。上だから。やっぱり自分より上難しい。あ中学だから。いや、でも、あれでもそうだけああ、なるほど。ど。もっと言えばくっついてる状態でも、は体の地面を蹴る力、だめでしょ。もっと体重をしてて。い。いや、怖い。こうちょっと逃げてるんですよ。怖い。この自分の中でこう、まあ、吐き気じゃない。いろいろこう掴まれると、自分柔道やってたんで、怖いんですよ、もう。なるほど。もう察知能力がやっぱりあるから。だけど、この君がこっちだけど、本当はこっちで、こっちだけこの位置まずい。この位置先生は折れるかもし全部の中で、全部、これを見るで落ちるんですよ。そしたら全部よくできます。れない。なるほど、なるそしたら効きます。ほど。なるほど。骨も。衝撃はでも、すごいですよ。だってこんだけじゃないですか。言うたら。こんだけじゃないですか。効きますよ。本当ですか？教えてくれたらじゃないですか。だけど、全部急所があって、これ型にあるんですよ。一回全部、どこの目から踏まってください。どこの目から。こうです。型があるんですよ。どこでも。ここでもいいですか。で、体重の人ですよ。これ下がると、間がなくても、体重からして、一瞬効かせてたら、パンチだったら、これが効くんですよ。グイッと。なんかこれで一緒なんです。はい、一旦もう入っていいから、今は合わせてあげたくないことしてますんで。これ地味っすね。絶対痛いです。痛い。はい。だからこっちもこっち。はい。これでしょ。はい。こっちのこっちでしょ。ですよね。はい。ここでもう一緒に。これが痛いです。何もここまで電気ビリビリで痛いから。もっと言えばこっちの手でも。これだ。痛いよ。これやっぱりこれで入ったらそれは俺のようだ。これやばいっすよ。よ。でもこういった技実践で使えるようにするようになるためには、やっぱりどれぐらいのその稽古というか鍛錬が必要なんでしょうか。基本的には全て技は型に入ってる基本作って目つぶってでも暗闇でってできる。例えば型ってこっち見てやるんですけど、慣れてきたら、まあ、先生で前に横並べてやっても間違いなく僕買うんですよ。もう何でか僕は並べてるのでやるんですよ。これはね、昔から前にやってたら後ろとかぶったりするんですよ。間違えてくるんですよ。もうここに並べるのが出てる。この目つぶ暗闇でも同じようにできるんですよ。これぐらいずれなくなってきたら、相手が大きい場合、低い場合、速い場合、2人の場合って変わってできてきます。それでも100分100中無理だから、何千本何万本毎日、そこ、これでも効かないと思うんですよ。僕、この顔の時は、効かない、でかい、強い、じゃあ大何回、腰もで入れて入れるか、それでも効かない。だったら体重も乗せるか、だんだん腕を上げてくるんですよ。それでも効かなかった場合。いや、じゃなくて、すごい怖かったんですよ。ハンマーでできたと思うんで。でもそれが練習ですよ。僕はうち学生の時は乗ったまま打った時に乗ったまま両手で体重乗せてください。そうですよ。これ足してくださいね。これが、いやいや、ずっと、ずっと押して。これで練習して、ずっとこれでなんだこうやって、そしてこうして、これが練習です。ちょっと嘘かどうかいいですか？ここからですね。こうしても、こっちも溜めてないです。そして、あ、そうか。これ、あれですね、先生が教えてくださった底付き、こういうことなんですね。これがこう斜めに入ってこうなってくれたら十分一緒です。これ走れる。あ、なるほど。ここで押さえて、だからグッてできると。押さえたいから。押はさえてみたい。あとはそれに並びに、スキーも、底打ちも、並びなので、結構僕は好きなんですよ。こうじゃないんですよ。ですね。これはフルコンの使いますよ、僕も。だけど、僕に言ってるのは、さすがに、そして、これ見た目ちょっとあまりよくわからないんですけど、体感するとすぐわかりますね。好きなんだ。そうです。こうですよね。ブーって、そして、っていうことなんです。
察してほしいです。察してほしいです。九州。いや、沖縄の空手か、竜のソワーズ。試合に出ない人もいれば、単年ばっかり、1000回、万回やってる人もいるんですよ。相当強いと思います、昔の空手なんか。それがいつもおっしゃられてる、やっぱり練習してる人は違うよと。そうです。言ったここれ格闘技、総合格闘技もそうですけど、競技のやってる人、継続してる人はやっぱり強いし、体もそうですけど、肉体、心も相当強いと思います。昔から言われてますけど、こっちの人、奥義を、例えば総合格闘家も昔はキックボクサー、習いたい、ここで行くからそう来るんですけど、やっぱ昔の人嫌なんですよね。まず入ってからだと、身動きがとかじゃないですよ。入ってちゃんと基礎を覚えてから伝わるものも伝わらないと、技だけ見てできるような雰囲気だとしても、結局伝わってないから難しい、あらがるし聞かないし。で、結局、奥義を極めるものは心を出る、心を優しく、心の精神力、伝わりませんよっていう話でやってます、昔から。強い人が5万ってるじゃないですか。柔道に関しても、レスリングでも、これもいいし、その方もやっぱり、これは武道に関わらず、鍛錬してる人、練習してる人ですから、とても尊敬してるし、大好きです。なるほど。まあ、我々の仕事の世界もそうですよね。基本的なところをしっかりやってる人がやっぱりやっぱり違います。基本できて、素直、一生懸命、すごい楽しいです。ありがとうございます。必殺技をご紹介したかったんですが、必殺技は毎日鍛錬せよといったことでございましたね。はい、ありがとうございます。